手がかじかむぐらい寒いんですよ。3月になったのに巣を移動します。さっき今大きい建物が見つかったんで、動画の編集とかをこの建物の中でやりたいんですよ。建物の近い名鉄電車の橋の下に巣を作りたいと思います。なかなか隠れ家みたいな、この電車の高架下のここに巣を作ったね。ここで夜生活したいと思います。まあ、この音、まあ、騒音だけだね。この家のダメなところ、騒音だけで、あとはもう完璧だと思うので、ここを巣にして、ここだと終電がなくなってますからね、寝る頃には。終電も終わった頃に、ここで寝たいと思います。今日初めてのご飯、夕方3時にしたら食べます。猫だからね、手で食べますね、猫だから。もう飽きた。2回目で飽きたから、一口で飽きたからね、昨日。もうほんま。やっぱ、ツナマヨネーズとツナは違うんだね。赤マヨネーズ欲しいわ。きつい、まずい。うるさい！この太陽の向こうに十日目が本当に来るのかってことですよね。この景色を何回見ることになるでしょうか。いや、もう絶対諦めないんでねしばらくつっちゃったけど絶対諦めないんでね、この景色何回でも見てでも帰んで日が来るのを待ちましょう。何よりもね、夜が怖いよね。これ夜の岡崎城公園、人が誰もいない中、一人猫。何年かぶりの寒波らしいんです、3月で。この寒さは3月から暖かくなると思って、暖かい服の準備してないから、何年かぶりの寒波に耐えたいと思います、寒いんで。ここ俺の巣です、寝る場所です。いやもう本当に怖い、これもう本当やばいっしょ、これやばい、怖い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 。よく昨日寝れたな、橋の下で。ちょっと体が熱くなってきたのと、足がすごい冷えるんで、靴履いてテント入りました。あと寝れない。うん、電車うるせえし、ちょっとだるくてもなんか寝れない。ちょっと、怖さがあるよね。なんか起きた時に、警察に捕まってたらどうしようとか、ちょっと悪いヤンキーとかに絡まれてたらどうしようとか、本当にありますよ、それは。では、バイバイ。ツナ缶はまだいっぱいあるよ。これ、テント壊れました。このチャックのこの穴にですね、これをはめ込むという、俺が大嫌いな作業をしたんで、何が何でも今から、今日午前中これ何が何でも直します。いやー、どうしても四足歩行だからね、荷物をこうやって預けるんだけど、盗まれないね。うん、ホームレスだと思って見逃してほしいけど、オンエア T シャツも手紙100枚もそこ入ってるしね。とりあえず散歩行ってきます。多分エイゼン9時に開くんだな。9時にエイゼンに入りたい。いろんな人にバカにされ、いろんな人に笑われて、でも夢ってものを最後まで信じていけば、いつかそれが叶うということをこの動画で証明したいと思います。まだ長い旅3日目ですが、ずっと猫になって飼い主を待ちたいと思います。あとここ室内だから滑るから楽だわ、進みやすいです。室内はまだ寒波があって寒いので、今のうちに室内で編集して、4日目以降から猫っぽくなっていきたいので、暖かい時はやっぱり猫なんで外にいたいんで、寒い中は今のうちに編集終わらせておきましょう。行ってね、編集とかをしてますのでね。
やっぱ夜が怖いのはあるね。昼はねちょっと大丈夫かな。もうとりあえず1週間2週間はまだ全然大丈夫だと思います。あと別に、あー遠い。まだやっぱ楽しさがあるよね。この猫超えたらみたいな、猫超えたら次人間に帰った時俺 YouTuber じゃんみたいな。なんか YouTuber って感じしないもんね今までもね。こっからある意味での第2章スタートラインに立つわけなので、お遊びじゃないっていうの、お遊びだったら本当はアホみたいだけどこれ。にゃーっあーっまあ、ば、まあ、ちょ